わあ、フラッシュ変わっちゃってる。多分消したらフラッシュ。毎日同じ葉っぱ食べてる。飽きない。切っちゃったら大丈夫だと思う。このマーク出てるから今度大丈夫。全然似てない。あんな顔して食べてる。でもそれ食べれるのか毎日同じ葉っぱで飽きたりしないのかな。な。あっちのコーラも急にかぶされてる。やっぱ嬉しいんだ、ユーカリ。なんでだろうね。なんでユーカリばっか食べんの？使用時間が約3年。結構食べるんだね、葉っぱ。どう？かわいいね。あっちのコーラも動き出してる。葉っぱを食べる。反対側から撮ってみたら。そっちでもいいか。